皆さんおはようございます。スペースアートダンス TV で今日もエナジー全開頑張っていきましょう。この動画はダンス上達の秘訣であるボディコントロールの基礎を練習できる実践動画ナンバー4となっています。ダンス上達の秘訣となるオフバランスを利用したステップの中で最も厄介なのがつま先かかとを支点にしてボディコントロールをする類のものです。ダンス初心者の方はまたは経験者が初心者の時にこのステップわけがわからないと混乱してしまったケースはありませんか？よく初心者の方が口にするのはステップのやり方はわかるんですけれどもうまくできないんですという内容です。ここがかかとでこう来たらつま先でと頭ではわかっているんだけどなぜかマスターできないということですよね。この解決策は意外とシンプルです。ステップをどこに置くかのポージングやアクセントに関することだけを考えるのではなくてステップを置いた後にどのような軌道を通るのかというボディコントロールについての意識を持てれば徐々に解決の方向へ向かっていきます。本動画では少しつまずきやすいつま先とかかとを支点にしさらにツイストを加えていくステップそしてオフバランスを利用しないと完成しないというステップを解説していきます。すぐにできないステップも含まれているかもしれませんがその構造を理解することで必ず苦手を克服できるようになっていきますので最後までお付き合いいただければとても嬉しいです。ボディコントロールシリーズは知識から得た方が練習の効率が上がるということですでに特別解説動画を2本公開済みです。またボディコントロールを練習できる実践動画も今後どんどんアップしていきたいと思っていますしその中で皆様がこんなやり方もあるのかと新しい発見をしていただければとても嬉しいです。関連動画は概要欄にリンクを貼っておきます。スペースアートダンス TV ではダンスレクチャー動画はもちろんのこと筋トレやストレッチなど皆様の私生活にもまつわることをお届けしていきたいと思っています。チャンネル登録、グッドボタン、通知ボタンもぜひ押してください。つま先、かかと視点のテクニックでつまずいちゃうと苦手意識がどんどん広がっていっちゃいますのでぜひ一緒に理解し克服していきましょう。それではいきます。5、6、7、レッツゴー。それではかかとやつま先を支点にねじっていく動きこちらの実践メニューを解説していきたいと思います。つま先かかとに関わらずどちらも前方向に倒れるのか後ろ方向に倒れるのかということで分類することができます。パート1と2ではつま先の支点を利用し前と後ろそれぞれ練習していくことになります。それではパート1です。サイドステップが基本だと思ってください。これに対して足を上げた瞬間につま先をひねっていくそしてサイドステップ上げたらオフバランスを作る必ずつま先視点でツイストを行えば足の重みでオフバランスを作ることができますのでこの感覚をゲットするようにしてみてください。それではパート2です。同じくサイドステップが基本になります。足を上げた瞬間に内側につま先をひねるようにすると勝手にオフバランスが作られるようになります。足を上げた瞬間に内側です。そうしますとオフバランスが作られますのでこれをループして1、2、3、4、
はい、この後ろ側の感覚怖い方もいらっしゃると思いますが、必ずゲットしておくようにしてください。さあパート3と4です。こちらではかかと視点を練習していきます。かかとの場合は後ろに倒れる方が簡単ですので、まずサイドステップ基本ですね。足を上げた時につま先を外側に持っていけばオフバランスができるようになります。足を上げたらかかと視点でつま先を外に、オフバランス作られますので、これをループしていきます。7 8 N1 N2 N3 N4。 さあパート4です。パート4はかかとで前側にオフバランスを作っていくということなんですけれども、これ足のクロスという解説動画でもちゃんと説明しているんですが、まず後ろのオフバランスを感じて、そこから前に移動してきて半回転しなければこれを成功させることはできません。ですのでステップだけ覚えちゃいましょう。ここから足をクロスさせて、またいでトントン、そこから軸を作って、またいでトントン、これを繰り返します。トン、パッパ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 。かかと視点になりますので、オフバランス作っていきましょう。まず後ろのオフバランス、離した瞬間にオフになるようにして、そこから骨盤をひねりながらバランスを取ります。そしたらこのままつっかえ棒を入れるときに、後ろにオフバランスを作る準備をして、トントン、そこからこっちですね、トントン、この後こっちです。エン、トットバン、トットバン、トット。さあそれではパート5から8まではこれらのオフバランスを利用したステップのご紹介となります。それではパート5ではコンパスターンというステップやっていきます。ちょっと横に構えていただいて、皆さん側、つまり前側の足を一歩踏み出してください。そうしましたら向こうに向かってつま先視点で後ろにオフバランスを作っていきます。はい、そしたら足を踏み込んでもらって、また前側の足をクロスさせます。そこから向こうに向かってオフバランス、オフバランス、オフバランス、ドゥンドゥン、パッツドゥン、パッツドゥン、パッツドゥン。この足すごくちっちゃくてもいいですし、極端な話踏まなくてもできます。タッタッタッ。それではパート6に移っていきます。バートシンプソンというステップです。私たちはスライドという名称で呼んでいます。前側に対してオフバランスを作る場合はかかとが外に行きますね。このようにオフバランスを作っていくわけです。これを入れながら反対方向に向かって少しひねりを入れて、このようなシルエットを作ってください。ひねられています。こちら側の骨盤はしっかりと開いておくと、かなりシルエットが作りやすくなります。このようにオフバランスを作ったらスライドをさせるように揃える。そしたらこっちの足ひねりながらこっちに持っていく。そして寄せる。 And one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 , and one.まあ、前側といいますか外側といいますか、オフバランスを利用しているステップの一つになります。さあそれではパート7に移っていきます。かかと視点がメインのヒール&トーというちょっと難しいステップです。まず内側で準備してみてください。じゃあ私の右側の方に行きますね。右側の方でかかとをメインにして、まず向こう側に体重を移していきます。かかとの方に体重を移したら、向こうに向かってオフバランスを作り、ツイストを入れていきます。この間ずっとかかと視点になってますよね。先ほどの練習したものと非常に近い形になっています。腹筋しっかり固めていただいてツイスト、その後つま先視点にしてジャンプをするようにしたら内股に戻る。そうしますとまたこちら側にかかとで移動していくことができる。ジャンプをするようにつま先視点、かかと視点、つま先視点、かかと視点、つま先視点。慣れてくるとエンドカウントでもできるようになりますが、今回の実践メニューではワンカウントずつしっかりとオフバランスを感じる、オフバランスを感じる、オンオフ、この練習をしていただきたいと思っています。さあラストパート8はヒールトーロールというステップになります。まずはチョキの形にしていただいて、後ろの足をつま先かかと、こちらを視点にしながら足をまたいでいく。はい、さっきのパート4でのこういう動きにかなり近い状態になっていきます。もう一度確認しましょう。チョキにしていただいて、つま先かかと、そしてオフバランス作っていきます。まずは上に上がって9ですね。はい、こっちです。この際にかかとだけで行おうとすると必ずどこかで詰まりが出てしまいますので、回転をしている最中につま先に移す、はい、このようなスムーズな回転を入れるように心がけてみてください。あともう一つ、つま先のオフバランス、こういう形ですね。前の足がトーを入れました。ヒールを入れるときに同時にこのようにツイストを行っているっていうのもポイントの一つになってきますね。ではちょっとやってみましょう。セーブ、トントントン。もう一つのやり方としてはトーでっていうのもありますね。トントントー、
回転をするときにかかと視点でもつま先視点でもいいんですけれども、お好みの方でも構わないんですが、オフバランスをとにかく練習するという目的でやってみてください。さあ今回の実践メニューのステップは全てご紹介したことになりますが、今回軸を倒していくというのではなくて、腰から下のツイストをすることによって重みを作っていこうというオフバランスの入り方になっています。ですのでその辺のコツ、今までの軸を倒すのとはちょっと違いますので、そこのところをティップスコーナーで解説していきたいと思います。それではティップスコーナーを始めていきたいと思います。ここまでの動画では主に軸を倒すことによってオフバランスを生み出していました。しかし今回の場合、一番最初に行うアクションというのが、例えばつま先のツイスト、かかとのツイスト、軸を倒すよりもまずは視点を作ってねじるということが最初のアクションになります。では少し分かりやすくやってみましょう。サイドステップ、オフバランス、オンバランス、オフバランス、オンバランス、分かりやすく今わざと斜めでやってますが、これが軸を自ら倒して持っていく、倒して持っていく、このやり方です。ループします。ブンパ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 。対してツイストを先に入れてからオフバランスを作ってみます。ツイストを先、せーの、ズンパウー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 ズン。リズムの捉え方が少し変わってると思います。今の2つを比べて言葉にすると、軸を倒す方は主にリズムがトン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 とでも言いましょうかね、そういう感じに聞こえると思います。しかしツイストをするのはキューンパキューンパというようなリズム取りに聞こえるはずです。まずオンバランスの状態でツイストを行うと、体が必ず重みでオフバランスを作れるようになります。ですのでこのツイストをはっきりと入れることが非常に大事になってきますし、その後に自分の足の重みで倒れていく、この感覚というのを必ず感じるようにしてみてください。慣れてくればこれを音ではめることができます。はい、いけました。はい、いけました。これを慣れてくれば、エンワーツーキュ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 ー。今はつま先のちょっと前方向っていうので練習しましたけれども、これ後ろ方向でも同じことです。足を上げてつま先を返す、そして後ろ方向にオフバランス、足を上げてキュッ後ろ方向に、これをキュッキュンキュンキュン。じゃあ自ら軸を倒すバージョンもやってきますね。ここからフッフッフッフ。もちろんこれでも OK なわけです。かかと視点でオフバランスを作る場合も似たような感じになります。かかとをツイストすることによって後ろにオフバランスを作る、足上げてかかと後ろ、はい、かかとの方が急にオフバランスに入りやすくなります。これなぜかというと、かかとの方につま先のように耐えるものがないからなんですね。ですので自分のバランスをしっかり考えながら、はい、逆算してオフバランスの角度を決めることが大事になってきます。やっぱりこれも軸を倒そう、やっておきましょうかね。せーのー、うっあ、かかと、うんうん、あ、あ、あ、ニュアンス全然違うと思います。さあ最後となりますが、かかと視点の前方向のオフバランスを作るのには少しこれまでとは違ったテクニックが必要になってきます。今回私はこのように半分のターンを選んでいますが、もちろん正面から足を上げてキュッでオフバランスをしても OK なわけです。共通しているのは足がクロスになるという点です。足をクロスにする際は足だけで持っていくやり方もありますし、体全面を回転させて持っていくという2つのやり方が考えられます。今回のかかと視点でオフバランスを作るバージョンで足だけ行こうとすると、どうしてもアンバランスになってしまいます。ですのでかかとで前側にオフバランスを作る場合は、必ず体全体でターンをしなければいけません。ここがこれまでと違うところですね。体全体で行かなくても行けたものが、今回前側になったらこっちに行かないとうまくバランスが取れなくなるということです。もちろんこの90度のやり方っていうのも考えたんですけれども、ちょっとなんかダンスループ的には変かなと思いましたので、今回はループできるようにコンビネーションとしてこういう形を選ばせていただきました。少し難しくなると思うんですけれども、慣れていけば骨盤のひねり方だったり体幹部の固め方、慣れておいて損はないと思いますので、ぜひゲットしてください。他の技にも応用できます。さあここまでボディコントロールと題して、オフバランスの入り方だったり着地の仕方、いろいろステップをご紹介してきました。今回のつま先視点やかかと視点っていうのもかなり細かい技術にはなってくるんですけれども、次回以降のテクニックのご紹介ではちょっとこれは秘訣だよっていうところをお伝えしていきたいと思うので、楽しみにしていてください。それではティップスコーナーを終わりにしたいと思います。
皆さんお疲れ様でした。つま先かかと視点利用のステップ、理解を深めうまく実施できましたでしょうか。すぐにできなくてもご安心ください。多くの方が理解しできるようになるまで時間がかかります。ある程度やり込んでから理解が深まっていくというタイプの方もいらっしゃいますし、理解してから取り組んだ方が伸びていくという方もいらっしゃいますので、これなら伸びやすいんだという形をご自身で理解していけたらいいですよね。それでは簡単に復習していきます。つま先とかかとを視点にツイストし、オフバランスを利用していくステップたちをご紹介いたしました。オフバランスの入り口でツイストを入れるので、タイミングを測ることは非常に重要になってきます。かかとの後ろ方向へのオフバランスは、繊細なコントロールが必要な最も難しいとされるテクニックの一つだと思います。体幹部にとても大きな負荷がかかります。体がうまく安定できないという方は、体幹トレーニングの導入も検討してもいいかもしれません。ボディコントロールシリーズでは、理解を深めてから実践した方が効果が出やすいということで、先に特別解説動画を2本すでに公開済みです。また練習できる実践動画の方も今後いくつかアップしていきたいと思っていますし、その中でこんなやり方もあるのかという新しい発見や、苦手を克服するのにご利用いただければとても嬉しいです。そして関連テクニックをご紹介するレクチャー動画も各種揃えております。ご自身がこのテクニック見直したいんだよねっていうタイミングでぜひご利用いただければ幸いです。関連動画は概要欄にリンクを貼っておきます。スペースアートダンス TV では、皆様がエナジーあふれるダンスライフを送れるように、そして少しでもハッピーにつながるように動画を作っていきたいと思っています。チャンネル登録、グッドボタン、そして頻度高く更新もしていますので、ぜひ通知ボタンも押していただけましたらとても嬉しいです。いつもご視聴いただいている皆様、本当にありがとうございます。この動画を撮影していったり考えていく中で、私もかかと視点のツイストオフバランスは非常に手こずったなぁと思い出しました。どうしていいのかもわからずに、とにかくがむしゃらに力でボディコントロールをしていこうとしたのも思い出して、今となれば冷静に対処すればよかったのにと思う反面、ピュアに一つ一つのテクニックに向き合っていた頃のエナジーも忘れちゃいけないなぁというふうに思いました。さて、次回のボディコントロール実践編では、アイソレーションを利用したものをご紹介していきたいと思っています。アイソレーションって実際にダンスのどのようにどういう風に組み込んでいるのっていう部分も含めて、理解したり考えるきっかけにもなる動画となっていると思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。